こんにちは、富代です。この動画を見ていただきありがとうございます。今回の練習テーマはロングレイヤーのカット方法を紹介いたします。レイヤーはワンレングスと違って少し考えるところが多くなります。その中でもショートレイヤーと違ってスライス幅が広めに取れますので少し優しくなります。顔周りの段差をどのくらいにするかをまず考えます。この時には前髪を短くするにしてもまずは忘れていただきカットします。最後に前髪の切り方を以前動画をアップしておりますので見ていただいてそのやり方をプラスしていただければ問題ありません。襟足のガイドを作ってから顔周りのガイドを作ってもよし、顔周りからカットして両サイド、そしてバック、襟足の部分のガイドを切っても構いません。長さにより自分がイメージしたヘアスタイルがミスなく切れる方法をとってください。僕自身は髪の長さによって決めております。この動画では顔周りからカットを進め、バックの長さをカットし、それからレイヤーを入れています。モデルさんにモザイクが入っている点、見苦しいとは思いますが、ご配慮よろしくお願いします。ではご覧ください。まず仕上がりの長さ、デザインをしっかりイメージしてください。ロングの毛束は緩まないように正確にシェイプします。パネルの角度をどの方向に引き出したか覚えておき、左右を同じように引き出します。またアウトラインのガイドが決められているので、ガイドとガイドをつなぐようにカットし、アウトラインに穴を開けないように注意します。まずロングレイヤーの場合にアウトラインから決めていきます。ブロッキングは自然に毛が分かれる辺よりちょっと前あたりから耳の付け根の中心に向かって取ります。反対側も同様に自然に分かれるところから耳の付け根の中心に。毛の生え方によって前髪の髪の毛がなくなった場合にどの程度後ろの髪の毛が前から見えるかっていうことを考えて、ここの部分は決めます。ですから耳の中心よりやや前方向で取るとより後ろの髪の毛が前へ出てくるわけですから、その辺のことを考えて耳の付け根の中心部分に分け取りました。実際は仕上がりは、サイドパートなんですけれども、一応カットの方法としてはパートの位置が多少ずれてもいいようにセンターパートで切っていきます。そうしましたらまず両サイドのガイドを作るために三角形にパネルを取ります。このモデルさんの場合は前髪がもうすでに短いので前髪を揃える程度にいきます。でこの時に角度を下に落として切ると毛先に厚みが出るので、レイヤーの場合は少し角度を上げて少しでも段がついて毛先はワンレングス状態、重たい状態にならないように切ります。はい、これでガイドが決まりました。まず左サイドから切っていきます。1つ目のスライスラインは正中線に対してフェイスラインに平行に取ります。顔を包み込むようにある程度顔の周りに毛を長く残したい場合には、今まで基本で頭を四角く考えた場合、この面に沿って毛をこの面に沿って平行に取ってたんですけれども、顔の周りに長さが欲しいのでこれをセンター方向に寄せて切ります。その寄せ具合を今回は一応モデルさんの顔の中心に向かって引き寄せてカットします。これでガイドが決まりましたので、次のセクションも同様に髪の毛はモデルさんの中心、顔の中心に持ってきて下のガイドに合わせてカットしていきます。はい、次のセクションも同様に持ってきてカットします。右サイドを切る前に左サイド第1パネルの部分を一応取っておきます。そしたらセンターをガイドにやはりモデルさんの顔の中心に毛を持ってきてカットします。次のセクションも中心に持ってきてカットします。
この段階で左右対称かどうかチェックをします。 OK でしたら次のパネルに進みます。次のセクションも同様に中心に持ってきてカットします。はい、そしたら残りのパネルも同様に中心に持ってきてカットします。これでフロント部分が切り上がりました。この段階でもう一度左右対称かどうか確認を取ります。で、左右対称確認できたらバックセクションに入ります。縦スライスに近い斜めスライスでバックセンター中心に向かって取ります。そうしましたらシェイプの方向を前方向にきれいにシェイプします。耳にかけてフロントサイドのガイドに合わせてモデルさんの顔の中心に毛束があるかどうか確認して切れる毛をカットします。次のセクション、センターに分けて髪を前方方向にシェイプしきれいにします。ガイドのところに持ってきてモデルさんの顔の中心にパネルがあるかどうか確認してガイドに合わせてカットします。そうしましたら反対側も縦スライスに近い斜めスライスでバックセンターに向かってスライスラインを取りサイド方向にきれいにシェイプをして耳にかけます。やはりフロントサイドで切った毛をガイドにモデルさんの顔の中心に持ってきてで切れる毛をカットします。残りのバックセンターの毛も中心で分けてフロントサイドの方にきれいにシェイプをします。そうしましたらモデルさんのやはり顔の中心に持ってきて切れる毛があったらカットします。そうしましたら一応この段階で顔周りのグラデーションがつきましたのでこれをチェックカットします。髪の毛を顔方向にきれいにシェイプします。頭を下げてもらって真下に毛をシェイプすると今まで切った毛が左右対称に切れてるかどうか確認できます。この段階でもし切り残しときれいに切れてないところがあったらカットします。バックセクションはやはりセンターに分けてブロッキングを取ります。バックセクションのカットに入ります。モデルさんの顔に対してどの程度の長さもしくはこのサイド今まで切られたグラデーションに対してどの程度の長さがバランスよくプロポーションに合ってるかどうかを確認してやや頭を下げてもらってでカットします。ここをスクエアに切ることでバックから見た時にあまり四角っぽく切ると肩幅が広く見えたりまたはすごく細くすると細く見えたりいろいろするのでモデルさんの身長とか肩の張り方とかそういうことを考えてプロポーションを考えてアウトラインを決めていきます。今回の場合には少しだけ丸みをつけます。この段階で左右対称の形になっているかどうかを確認します。で OK でしたらトップ部分最終的にはここにレイヤーがつきますので下からはみ出た毛を下のガイドラインに合わせて切る状態でいいと思います。そうしましたら、トップセクション今度レイヤーを入れていきます。ブロッキングします。ブロッキングは基本的なブロッキングモデルさんの頭のポジションを床に対して垂直にしていただいて床に対して平行にシェイプして、頭を四角イメージして対角線上に取ります。自然に分かれるところから分け取ります。位置がだいたい同じ位置かどうかを確認します。確認したら、トップ部分をブロッキングします。バックセクションはセンターに分けてやや前下がりにブロッキングを取ります。反対側も同様に取ります。やや前下がりに取ります。はい、これでブロッキングが終わりました。真半分に分けて右サイドの方からカットしていきます。縦スライスに近い斜めスライスを取ります。ではパネルを引き上げます。
この時に一番下の毛とつなげると毛先がすごく軽くなります。厚みをどの程度残すか考えてどことつなぐかを決めます。ネープの厚みを考えて、この一番下のこの毛とつなげると、これは一番内側の毛になりますから、すごく周りが薄くなります。その薄さを考えてどことつなげるかということを考えてレイヤーを入れます。この場合はこの程度の厚みを残して、ここからレイヤーを入れていきたいと思います。このトップの長さは当然一番ゴールデンポイントのちょっと前あたりのこのトップの部分の長さを計算して、最終的にどの程度の長さにしようかということを計算してレイヤーを決めます。一応この場合はこの程度角度を引き上げてレイヤーを入れます。で一度こう下ろしてみて、自分がイメージしたレイヤーになってるかどうか確認して OK でしたら、あと何センチ切ると希望通りになるかを確認した上でレイヤーを入れます。そうしましたら次のセクション、角度をこちら側に寄っていってしまいますと周りに穴を開けてしまうので、最終的にはフロントサイドのこの毛に穴が開かないようにセンターに集めて切ります。あまりこっちへこう寄っていくとここに穴が開いてしまうので、そのことを考えてセンター寄り気味でカットしていきます。きれいにシェイプしてガイドに合わせてカットします。はい、次のセクションも同様にカットします。はい、次のパネルも同様に斜めスライスにして、やはり常にこうベース内からどの程度外すかということをちゃんとこう確認して、下のガイドに合わせてカットします。次のセクション、ガイドラインを少し掴んでパネルを引き上げてでカットします。はい、次に反対側も同様にこのバックセンター寄りにシェイプをしてガイドに合わせてカットします。次のセクションも同様にカットします。右サイドを切った角度を頭の中で記憶しておいて、自分が取ったパネルに対してどの程度センターに寄せて切っているか、それを記憶しておいて右サイドと同じようにして左サイドも切ります。もちろんこの持ち上げる角度も右サイドと同じように同じ角度を持ち上げないと左右対称になりません。これで両サイドが切れました。この段階で両サイド左右対称に切れてるかどうか横スライスに取って、見てみます。両サイド真ん中に寄せてますので、こう両サイドが長く切れてると思うんですけれども、左右対称にだいたいこう切れてれば OK です。はい、左右対称に切れてれば次のブロックに行きます。バックセンターはセンターに分け取り、モヒカンガイドの部分を取ります。この中心部分を取ったら下のカットの流れを見て、でそれの流れの延長線上をカットします。はい、そうしましたらここの部分は球体ですので、まず頭を四角イメージして、この部分こういう R になってるんですけれども、ここは平らな部分とイメージします。その部分に対して下に分けて縦スライスに取ります。このセンター部分に引き寄せてカットします。次のパネルも頭を四角く考えて対角線上このぐらいの幅まで縦スライスに取ります。この中心線に集めてきてカットします。はい、次のパネルも切れる毛は一応中心線に集めてきてカットします。そうしましたら反対側も同様にセンターラインに集めてガイドに合わせて切れる毛をカットします。次も切れる毛は全部センター方向に集めてカットします。
こうカットすることでこのトップ部分を横スライスで取ってみると、ある程度両サイドの長さが平行にカットされます。次にセンターで分けて、この両サイド、今平行に切られたこの両サイドのこの長さは今度フロントサイドのガイドになりますので、ここを切り落とさないようにセンターで分けて放射状に取って、もう一度切れる毛があったら切っていきます。最終的に耳のそば、サイドセクションとバックセクションの分かれ目の位置に来ました。この時点で頭を四角イメージした場合に先ほどガイドになりましたので、ここを経由してこのセンターに向かって切っていきます。そこを経由して上に持ち上げて切っていきます。反対側も同じように切れる毛は切ります。次もパネルも放射状にスライスラインを取って、右サイドと同様にこれでバックセクションのレイヤーカットができました。今度はフロントサイドのレイヤーに入ります。今度はこれをいっぺんに取ってしまうとこのコーナーを落としてしまうことになるので、これの延長線上でちょっと分け取っておきます。今まで段に切ってきたこれをガイドにフロントサイドへ進んでいきます。はい、斜めスライスに取って、この耳のそばに穴を開けないようにバックのガイドに沿ってカットします。そうしましたら次のセクション同様にスライスを取って、オンベースだけどもやや後ろへ倒し気味、切れる毛があったら切っていきます。反対側も同様にサイドのスライスラインの延長線上を分け取って、バックサイドのガイドを取ってフロントサイド、新しく切る毛を掴んで、オンベースだけど心持ち後ろへ寄り気味で下に穴を開けないようにカットします。じゃあ次のセクション、下に穴を開けないようにカットします。じゃあ最後のセクション、そうしましたら今度トップセクションのカットに入ります。トップセクションはもうすでに前にガイドができてますので、まずセンター部分モヒカンガイドを取ります。そうしましたら今バックで切ってきた髪の毛をガイドに前髪部分、だいたい床に頭を垂直にして床に対して平行ぐらいな感じに切ります。はい、これでガイドができましたので、今度はこの頭の丸みに沿って第一スライス、このセンターとこの両サイドをつないでいきます。こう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 で、こうバックに回り込んでいきます。はい、次のパネル、左サイドも同様にガイドを左の方へ移して顔の周りからスライスを取って切れる毛があったら切ります。次のセクション、バックへと移行していきます。はい、
そうしましたら、今トップセクションを切ったので、頭を四角く考えて、この対角線上コーナー部分をもう一度見てみます。コーナーを落としていきます。反対側も同様にそうしましたらチェックカットに入ります。チェックカットは今まで斜めスライスで切ってたので、横スライスでトップの部分をこれでカットの終了になります。はい、まとめとして図解でもう一度確認してみましょう。図解では最初は意味がわからないかもしれませんが、じっくり見ていただくと理解できると思います。この図解を理解できるようにしましょう。例えば洋服を例にしますと、洋服のデザインと同じように型紙を理解することで生地のカットができます。生地のカットができたら縫製すると洋服が出来上がります。ヘアスタイルの場合も同じになります。プロはヘアでいうこの図解が理解できることで大きなメリットになります。これは一般の人も動画のカットと見比べてみるとよく理解ができるはずです。動画では前髪が短かったので前髪から切っていきました。顎のラインぐらいからレイヤーを入れたい場合はセンターラインのところで1センチ角のガイドを引き出し、決めるのは同じやり方です。最初に全体の図解を斜め後ろから見ていただきます。ブルーのラインはブロッキングラインで、ピンクのラインはスライスラインです。前から決める場合も前方部分と後方部分を分けて顔周りのガイドを決めてください。下側のパネル図が周りのガイドになります。厚さがよくわかると思います。このガイドを薄く取ると毛先が薄くなります。毛先を少し厚めにしたい場合は厚くガイドを作ります。まず頭の上の方のブロッキングは目尻の上がったラインに取ります。動画のようにセンターライン真ん中に1センチ角にガイドを取り、イメージした長さにカットします。それがヘアスタイルの一番初めのガイドになります。そのガイドをもとにまず上の部分をカットします。基本上下の角度は床に対して平行もしくは前髪を薄くする場合は少し上に上げて切ります。図のように頭の上の部分をカットしたらセンターに分けて前髪のサイドの髪をガイドにして前方に引きサイドの1パネル目をカットしていきます。その時に顔の中心方向に引きカットすることでサイドの髪が少し長く切れて顔に髪がかかってくる量が多くなり小顔に見せる効果があります。 A をガイドラインにトップ部分を半分ずつカットします。
B をガイドに顔の真ん中に引きカットします。耳の付け根で前方と後方に分けていますので、前方部分をカットしたら髪を下にシェイプすると D ダッシュになります。 D と D ダッシュをガイドにバックセンターに向かってラウンドにカットする、もしくは横一直線にカットします。後ろの髪の形によって背が高く見えたり低く見えたりします。要は印象が変わるこのことも知っておきましょう。別の機会に印象について解説します。この図では A のポジションと A ダッシュになります。 A ダッシュから後方のガイドを切っていきます。もう一度フロントから見てみましょう。この図では顔にかかる髪を多くして小顔に見せたい場合、このようにモデルの顔の中心をオーバーしカットすると顔を包み込む髪が多くなり小顔になります。後ろ側の毛もバックセンターから耳の付け根に髪をかけるように前方向に引き出しカットします。両サイド同じようにカットしたらここで前髪をチェックします。チェック方法は髪の毛がすごく長い場合にはお客様に立っていただき顔を下に向けてもらいます。顔を下に向けたらバックセンターより両サイドの髪をきれいに溶かすと図のようになります。うまく左右対称に切れているか、このような協力をしてもらうとチェックカットがしやすくなります。ここで左右対称かどうかをチェックしカットします。もう一度この図になりますが、周りのガイドが切り終わったら図のように上の紙を引き出しレイヤーを入れていきます。動画とこの図解を見て各セクションを切り進めていくと理解しやすいと思います。パネル幅とどのくらい上に持ち上げているか、ベースの中に収まって切っているか、これを覚えておきます。覚えておくことで反対側も同じスライス幅、持ち上げ角度、左右のパネルの角度を同じにすることで左右対称にカットすることができます。前から見た図ですが、パネルを切り終わったら角に当たる部分をチェックカットで切り落とし、角を残さないようにすることが大切です。角が残った場合の影響はヘアスタイルの崩れが早くなります。髪が伸びるにつれて角の部分が下に落ちてきてヘアスタイルのラインが重くなったり型崩れしやすくなります。あとは全体にバランスを見て終了になります。はい、以上になります。うまくカットができない人はレイヤーの意味がしっかり理解できない可能性があります。次回はレイヤーの部分をもう少し細かく分析してみたいと思います。前の動画でも説明しました。レイヤーはショートカットになればなるほど左右のバランスが狂いやすくなります。パネル幅や角度を一定にしないと狂いやすくなります。では次回その辺の仕組みを解説します。この動画が参考になったらいいねボタンとチャンネル登録お願いします。ご視聴ありがとうございます。またお会いしましょう。さようなら。